マリオ64の海のステージ。知らない、知らない。あの、岩生えてる。ピョンピョンピョン。タイタニックできるよ。やって。誰か腰に手当てて。これ取れるんじゃない？いいよ。で、誰か歌って。わかんない歌。僕、タイタニック見たことない。私もないけど、それあのタイタニックじゃなくて、あのただ自殺を連れ戻してる人なんだ。ああダメだ。でもなんか降りないといけないみたいな。何やって降りればいいんじゃないか。ああ。うん。これ確かにこの矢印なんだろう。うん、矢印通り行ってみるか。アンダーウォーターだからさ、アンダーウォーターに行くんだ。ほら全然降れないですよ。今まであんなになんかアンダーウォーターって名前なの。そうだよ。知らんかったわ、それそれ。名前ぐらいちゃんとしといてもろて。なんかこれボタンじゃん。あ、浮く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 、なんか。え、何あのなんかすごい伸びるよ。嫌な顔した気になる。確かに。めっちゃなんか不服な顔してるんだけど。これだから全部をボタン押して階段状にするんだ。え、ジャンプ高くない？なんか、え水中だからじゃない。ね、もろすごい飛んで、飛びすぎて死んだ。飛びすぎて死ぬとかあるの？なんか制御しきれなくて、そのまま場外まで落ちて。え、やってみた。ジャンプリフト。どうやんの？どうやんの？え、もう結構綺麗に高いですよ。後ろにビヨンと飛びすぎて、制御しきれず落ちてる。ちょっとそのダイナミックさ味わってみたいんだけど、味わえない、どうしたらいい？え、もうそれです、それその高さ。後ろに押しながらやると多分おさむの。あ、なるほど、分かった分かった分かった。あー、オッケーオッケー、死ねたわ。死ぬためにやってた。違うんよ、そうじゃないよ。あー、なんか結構変わるな、このジャンプ力になると。ちょっと今までの感じと違ってくるかもね。で、階段状にするのはこれが違うのか。ん、セーブ入ったわ。どういうことやねん。え、ジャンプで登りました。操作むずいな、これ。操作むずそうね。よいしょ、よし。これどうやって上がった、みんな。マジで。私は左奥にある木箱の上からジャンプできましたよ。自分はあのこの中心のやつの横にある岩のちょっと高くなってるところから、チンアナゴの上にジャンプして。みんなスキルがあるからさ。なんで黙っちゃうのねえ。何言ってんのかなって思って。いや、お酒飲もう。もう飲んでるよ。レモンクラフトってやつをね、3日ぐらい前に買ったんだけど。うん、レモン作る。おいしい。ちょっと常温で保存してた。冷たいのが美味しい。食の香りっていうだけあってすごいいい香りする。うん、あんまり冷たい飲み物好きじゃないか。そうなんだ。常温で十分。今左右も飲んでますしね。あったかい方がいいのかな。わりかしね。カエルさんが思って、なんかこれメトロイドみたいだね。氷のミサイル必要だな。ああ。ジャンプがさ、ジャンプ判定に なりにくいんだけど。あの、浮きやすくて。はあ。ああ、なるほど。なんか空中で足踏みしちゃうみたいな状態。そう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 。あ、登れた。登れたけど、そのまま着地できなかった。そうなんですよね。飛びすぎてって、空中の制御が効かないんで。え、どこしかも、ここ。なんか思ってたとこと違うとこにリスポンしたんだけど。カエルさんがもうたどり着いてる、これ。だからカエルさん下にいるよ、なんか。なんでこっちにセーブ入ってんだよ。おかしいだろ。え、一回行きまして。一回行ったんですけど、来なかったんで、メトロイドの下に行ってた。これはどこに行くの？なんか登ってくの？登ってくっぽいね。ああ、そうね。むずくね？むずいね。あれみたいな、ムーンベースなんだ。そうかね。そう。あ、そう、そうそうそう、わかるわかるわかる。操作感が変わってもう難しい。ああ、落ちてった。これはちょっとイライラ案件かもしれない。あ、これは、うん、なかなか難しい。アクションゲームにおける水定義が難しいの法則が保たれてる。そうだよね。
水ステージってむずいんだよな。え、ジャンプがマジでちょっと。アービーといい、マリオといい。アービーの水がむずいのはちょっと違うけどな、あれだって。能力。コピー能力は大部分が使えなくなるから。それに使えてもさ、あの、コピーロストしたときに、振り込みが使えないから、これなくなる。リカバリーできないって、あれがむずい。え、これどこ行けばいいの？こっち？多分ね、いや、え、足元にしていく。でっかい。ここ右じゃないの？なんかこっちも。あ、違うね。何かはあるけど、道っぽくはないよ。道っぽくないね。止まるもんね。でもあのさ、右奥のさ、やつは何だろうっていうのもあるよね。なんかさ、この左からさ、ジャンプしたらさ、水中の中だから行けそうな感じあるよね。ああ、確かに。そうかも。でもこれ絶対むずいって。木箱の上ですよね、多分このぶら下がってる。うわ、これさ、空中制御さ、効かないの、しんどくね？これ本当に合ってる？なんならさ、こっちからさ、左なんじゃないの？こっちから行けそう。なんか、待って、そこ回せるじゃん、つうか。なるほど。じゃあこれ、ここで回して、回しどうすんの？こうやって、サムさんのところ上げれば、そうだね。じゃあ、おさむが頑張って、その先に行ってもらって。ついえ、一番操作下手な私に任すの、マジで。下げて、これぐらいかな。でもさ、あらかじめ、まあまあいい位置に上げといてさ、みんな行く。うわ、怖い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 。ジャケットしなさい。シャキッ。シャキ。あ、死ぬ死ぬ死ぬ。変に寝たら死ぬ。変に寝たら死ぬ。あー！跳ね上がった。あ、こっちまで来た。ここからさ、下げてさ、ジャンプしていけばいいんだ。下げればこっちから来る。おもろ。おら。あ、ギリ届かない。というか、やるならこっちにしてばよかった。距離的に。いや、マジでさ、あの、操作、今までの比じゃないぐらい難しいんだけど。あ、これそれと、それで上げたらいいね。これ上げてもらえたら。どっちだ？こっちか。でもこれ上がったからといって何しても。そのまま上に行って、ジャンプで。いや、いけないかな。今度向こうの足場向いてくるんじゃない？ここ、私がいるところ。なるほど、これが取れるのか。何が取れるの？でかい木箱がある。なんかバカでかいな。何に使うんだ？わかんないです。でかいんで、多分。ここじゃない？ここじゃない？私がいるところ？こう。ジャンプできそうだよ、これで。おー、確かに。どこですか？ここ？どこだ？カエさん。いた。それさ、そもそも、あ、そっか。水の中からだから持っていけるか。結構軽いんですよ。あの、浮力が。そうだね。ここ。ここ。でも、この上に乗れるかな？乗れるか？水中の中のジャンプ力だったらいけるわ。でっか、本当にでけえわ。でかい、ね。思ってた2倍はでかい。この2倍ぐらいある。あー、いけますね。おー、なんか砲弾みたいなのある。砲弾を乗っけて、重しでやるのかな。あー、そういうことか。そういうことかもしれない。重しでやったら、下のやつの足場が上がるね。重しが軽い？そしたら向こうに行けるんかな？どういうこと？ん？みんな死んでる。あれ、あ、自分の体重分も加わって降りてた。そうだね。あ、いや、でもこれぐらいでいい。衝突事故。勢いが今までのと全然違うな。あっちに行くのかな。この向こう側に多分行くんだろうね。ここを渡っていくって感じ。これをもうちょっと安定させて。なんか一個落ちてきた。あ、全然何もなかったわ、ここ。なんだよね。あ、私も一個無駄にしちゃったな。無駄にしないで。無駄にした。なんで2回も。あ、そういうことか。ハクハク。確かにね、カエルさん、その位置でワンチャン乗れるよね。
しちゃった。いいか。ほら。よーし。素晴らしい。おお。やば。ね。制御むずいな、ほんまに。ね。よいしょ。よいしょ。え、なにあれ、嫌いがいっぱいぶら下がってる。うわ、爆発するんじゃない？その衝撃で。あれ、でも嫌いどこからぶら下がってんの？あれをぶら下げるほどの浮力が持って、多分あれ発泡スチロールです。発泡スチロールにしても、あ、嫌いも発泡スチロールなのかな。どうすんだろうね、これね。どこに行くんだろう。ジャンプすればすごいいろんなとこ行けそうだけど。そうですよね。こっからもうジャンプで常に行く。ほらーっつってさ。あ、でも意外に届かない。あー、よくできてるんだ。行ってみよう。サムさんは？あ、いた。来た。イエーイ。来たー。来た。大丈夫。オッケー。余裕。で、何の話してたの？あ、こっからジャンプで抜けちゃうじゃん。そう。ああ。あんまり行けなかった。そう、あんまり。超頑張んないといけない。ちゃんと行きましょうか。うわ、むずそう。うわ。あ、なんかある？え？なんか下に面白そうなものあった今。なんかここ下ありましたよ。後ろ見てください。さあ、サムさん、今。え、なんかある？なんかある？え、そう、絶対、なんか、実績かなんかじゃん、あれ。本当に？ちょっと、言ってください。すぐ実績取ろうとする。あ、無実績だもん。本当だ、スピードボート。ボート進んでますよ。やる。でも進んでたら乗れないです。ね。潜水艦じゃないと。動くのか。動かない。やっと来た。いや、そんな見てる余裕ねえわ。これを。ああ、おお。ああ、船を踏み台にしてジャンプしようとしたらダメだった。なんかもうピッピさん行ってる？登ったな、壁を。いや、ギリギリで壁の襟についた。なるほどね。ランプご利用しまんマスター。なるほど、それはマスターだわ。なんこれ上に行くのかな？なんかぽい感じもしたりしなかったり的な感じ。でも前にも行けそうだよ、ほら。キノコは足場が何個も。あ、ダメだった。あ、意外に遠いな、なんか。なんか見えてる感じと実際の遠さが違く思われたりしちゃったりなんかして。でもセーブここで入ったんだもんね。こっちから行けそうやね。こうやって。うえぇーっつって。からの、こう、ぴょーんってやって、何も伝わんね。ぴょーんからの、ポン、ポン、ポンみたいなさ。あ、これさっきの嫌いのところで上にジャンプしてたら、この上歩けたのかな、もしかして。あ、もうね、かもね。多分ね、まあ途中で失敗したんだけど。おかしくなっちゃって。いや、マジでさ、難しい。あ、ベビここ足場ねえじゃん。ステージむずいわ。ステージむずいわ。あの、ただでさえも、普通のヒューマンでさえも下手なのにさ、さらにできなくなっちゃう。今こそ犬かきを解放するときですよ。犬かき泳げばいいんじゃん。犬かきしてください。泳ぐという概念なくね、ここ。はい。マジで。海の中というよりか、重力の小さい。そう。死ぬんだが。でも流体の中に、液体の中にいるとは思えない。ね。ムーンベースで復讐するべきだったな。
そういうことか。ムーンベース、ノーグラビティ。ノーマルグラビティアレンジ。このジャンプ後に制御できないジャンプが。ね、普通、本来なんだけど。本来のジャンプ。魔界村ジャンプだ。いや、むずいな。え？あー、飛びすぎた。どこ行くの？あ、でもなんかセーブ入った。あれ？むずいか。結構正解だった。あ、ああ、罠だ。貝は罠。貝は罠。どこにでもこの後飛ぶか。私の遺言、貝は罠です。え？貝は罠ですよ。貝は罠？なんだ？それは罠じゃないんだ。罠だ。おー、危な。面白い。でもそれで飛んでいくってことだよね、要するに。多分そうですね。あ、上から行けんのか？いや、下にカエルさんがいて、そこから行ける。下にカエルさんがいて？あーあああああ分かった。うちの下から降りるのね。ピョーンって。あっ、あー。カエルジャンプする。カエルジャンプする。なるほど。で、これは？誰が一番高い位置につけるかで、決戦。どうやって？うわ、ピョンってなるよ。これ大丈夫かな？下手くそか。これさ、うまいも下手もないでしょ。なんでそうなるの？むしろなんでみんな張り付いてんだよ。マジわからんわ。なんで？意味がわかんないんだけど。なんでなんでなん上すぎるんじゃないですか。先端すぎるんじゃない、やっぱり。どういうこと、どういうこと、真ん中、真ん中に貝の立ち位置ってこと。真ん中ってもうちょっとなんか前進するさ、ちゃんと意欲を持ってもらわないと。ここ、お、いいじゃんいいじゃんいいじゃん。おー、カエルさんが1ですね。じゃあまっすぐ進んでった。どういうことだよ。なんで私、笑われたんだろう。なんだろう。なんでだろうな。カエルさんまだ張り付いてる。あ、上から入ろうとしてる。難しいな。なんかさ、レバー4つある。え、これ、UFO キャッチャーみたいじゃない？頑張って。多分、2次元に動かしたやつと、